皆さんこんにちは、なるみです。歌舞伎ものと投稿のアニメシリーズが無事に終了しましたので、再び質問を募集したところ、多くの質問をいただきました。コメントや反応をいただき、本当にありがとうございます。この動画ではいただいた質問に答えていきますが、似たような質問はまとめてお答えしていきます。今後、このような別のキャラクターの物語をアニメ化する予定はありますか？例えば、フリーナ、ジョン・リー、シャオのようなキャラクターの過去の話とかという質問ですが、フリーナ、ジョン・リー、シャオのようなキャラクターをアニメ化する予定はありません。理由はすべての原神のキャラクターに共通することですが、装飾品が非常に複雑で多いため、アニメーションにする際にかなりの労力がかかります。その苦労を乗り越えるだけのやる気やパッションが今のところありませんので、多分書かないと思います。スカラムーシュ、ワンダラー、歌舞伎ものが一堂に会するようなアニメーションを作るつもりはないですか？スカラミャオが登場する短編は今後も出ますか？という質問ですが、スカラスクールのような動画はまた作ってみたいです。これからアニメーションを始めたいと思っている人に何かヒントはある？という質問ですが、もしクリスタやフォトショップをすでにお持ちでアニメーションを作るためのソフトウェアに迷ってるなら、ストーリーボードプロやワンダーシェアフィルモラをおすすめします。私は主にストーリーボードプロを使っていますが、少し値が張るので、アニメーションに少し触れてみたい方や短編アニメを作りたい方にはフィルモラがぴったりです。私は以前、アフターエフェクツを使って動画を制作していたこともありましたが、アフターエフェクツは値段が高く、そこまで多くの機能を使う予定がなかったため、フィルモラに切り替えました。フィルモラは無料体験版だと動画にロゴが入ってしまいますが、購入後はロゴなしで動画を作れるので、コストパフォーマンスを考えるととてもおすすめです。タタラズナでの歌舞伎の日常、あるいはスメールでのワンダラーの日常はもっと見られるのでしょうか？あるいは両方、歌舞伎ものとうなぎのようなビデオもという質問ですが、歌舞伎ものの日常は今後も描くと思いますが、放浪者はわかりません。理由は放浪者をアニメーションする際、装飾品や傘のデザインを動かすのがかなりきついからです。今後の作品ではナヒーダやカツハを見られることはあるでしょうか？という質問ですが、まだわかりません。先ほどの質問と同じく、彼らの服装をアニメーションにするのがきつく、気合がかなり必要になるからです。一本のビデオを作るのにどれくらい時間がかかりますか？という質問ですが、時間を計ったことがないのでわかりませんが、一つの動画を作る際、1ヶ月はかからないようにしています。プロットはアニメーションを作りながら考えたのですか？それとも最初から決まっていたのですか？という質問ですが、プロットは最初に大まかな流れを決め、細かい部分は毎回エピソードを作るたびに考えました。具体的に言うと、すべてのエピソードは放浪者の夢の中で起きる出来事として書かれ、彼は最初、ただの幻想として扱います。しかし、その夢があまりにもリアルで完璧にできているため、放浪者は次第に夢の世界に飲み込まれていくというのが大まかな流れです。このアイディアを軸にし、ストーリーを枝分かれするように広げていきました。このシリーズに1日何時間弱を費やしていますか？休憩は十分にとっていますか？という質問ですが、体調がいい日や仕事がない日は起きてから寝るまで書き続けることもありますが、そうでない日は全く書かなかったり、頭を使わなくてもできる作業を1時間だけやったりと、日によってばらつきがあります。エピソードを考えるとき、絵コンテが全部できたらどこから取り掛かるのですか？最初にボイス収録をするのか、それともアニメーションに集中して最後にボイスを加えるのかという質問ですが、絵コンテができたらアニメーション制作に入り、最後にボイス収録をします。原神の超複雑なキャラクターデザインをどのように扱っていますか？アニメーションのプロセスを難しくしていませんか？という質問ですが、とても難しいです。
複雑なキャラクターデザインにどう対処しているかというと、なるべく派手な動きを避けるようにしています。例えば、ドットーレが放浪者と会話するシーンでは、最初はドットーレが歩いたり振り返ったりするシーンを入れる予定でした。しかし、これがあまりにも手間がかかるため、歩くシーンは瞬間移動にしたり、振り返るシーンはカットして、代わりに比較的簡単に描けるシーンに変更しました。作る上でのモチベーションは何ですか？モチベーションが下がったり疲れたりしたことはありますか？という質問ですが、モチベーションの源はドーパミンです。アニメーションがうまくいった時や気持ちのいいギャグシーンを作れた時の達成感が大きな刺激になっています。また、嬉しいコメントを見ることもモチベーションを高める要素です。モチベーションが下がるのは地面や屋根、壁、それに目の瞬きなど、描いていてあまり面白くないシーンを手掛ける時が多いです。そんな時はまず好きなシーンから始めて気持ちを乗せてから苦手なシーンに取り掛かるようにしています。アニメーションの勉強はしていますか？それとも趣味ですか？という質問ですが、最初芸術学校に通っていた時、ディズニーアニメーターのグレン・キーンに憧れてトラディショナルアニメーションのクラスを取ったことがあります。しかし、一つの動きを完成させるのに何日も費やすことに耐えられなかったため、ストーリーボードからアニマティックを制作することの楽しさに魅力を感じ、最終的にはストーリーボードを専攻しました。それでも今もトラディショナルアニメーションが好きで、昔のディズニーやジブリの作品を見て勉強しています。誰が一番描きやすくて、誰が一番難しいキャラクターだと思いますか？という質問ですが、シリーズの中では歌舞伎もんが一番描きやすいキャラクターでした。彼は比較的シンプルなデザインで、動きも自然に描きやすかったからです。一方で、ドットーレは一番難しいキャラクターでした。彼のデザインには複雑な装飾やディテールが多く、動きに合わせてそれらをうまく表現するのが非常に手間がかかったからです。描くのが好きなキャラクターは何ですか？という質問ですが、歌舞伎ものです。あなたの好きなスカラシップは何ですか？それとも誰ともシップしませんか？という質問ですが、今のところ誰ともシップしてませんが、シップした作品は楽しく読めます。好きな原神キャラクターはスカラですか？できればその理由も教えてくださいという質問ですが、好きなキャラクターは多くいますが、特に3人挙げるとすれば、放浪者、ライデン A、そしてドットーレです。まず、放浪者ですが、彼の復讐心や目標に向けた非常に長期的な視点が魅力的です。例えば、過去の裏切りや自分に課せられた運命を乗り越えるため、何年も計画を練り、力を蓄え、自分の目的を果たそうとしています。また、彼は感情を表に出すことが少なく、冷静な判断を優先します。過去に他者から受けた感情的な痛みも、ただ反応するのではなく、糧として倫理的に行動を計画する姿がとても魅力的です。次に、ライデン A ですが、彼女は稲妻のために掲げた理想を守るため、感情に左右されずに信念を貫く姿が好きです。例えば、国のために厳格な法を実行し、犠牲を払ってでも理想を追求する彼女の姿勢には大きな魅力を感じます。最後にドットーレですが、彼は人類の限界を超える存在を生み出すという他人には理解しがたいほど高い目標を掲げています。そのためにはあらゆる手段を厭わない信念と物事を論理的に見通し、長期的に計画を練る戦略的な思考が彼の魅力です。メインキャスト以外で好きなキャラクターは誰ですか？という質問ですが、岩使いのファデュイです。物語の進行や設定について、どこまでが原作に基づいていて、どこからがオリジナルですか？という質問ですが、ほとんどが創作です。例えば、歌舞伎者が持っている金の羽は、
もともと雷電姉妹が互いに送った誕生日プレゼントであることや、歌舞伎者という名前が葛の子供によって名付けられたこと、初めてお茶を飲んだのは庭と出会った時であることなど、原作とはかなり異なる設定です。このような改変が生まれた理由については、創作の一環として放浪者が作り上げた世界樹が完璧ではなかったからという裏設定をつけています。彼は自分の記憶を過信し、地脈のエネルギーと記憶を融合させて装置内にかつての世界樹を再現しましたが、たたら綱での出来事を人間のように感情とともに記憶していたため、正確な過去を再現することはできませんでした。しかし、実のところ、私が書きたかったシーンを盛り込むための改編です。このシリーズを作ろうと思ったきっかけは何ですかという質問ですが、きっかけはたたら綱で過ごす庭と歌舞伎者を描いてみたかったと思ったからです。このシリーズが最初の長編アニメシリーズではないのですが、そもそも長編アニメを作ろうと思ったきっかけは、ノーマックのアタックオンオーガー、スポンジボブシリーズとメイクベイビーズの先輩クラブというアニメシリーズを見たことです。どちらの作者も作品をほぼ一人で制作していることを知り、自分も挑戦してみたい、面白そうだと思ったのが始まりでした。ファデュイ・ハービンジャーだった頃のスカラムーシュに終点を当てたプロジェクトを考えたことはありますかという質問ですが、作りたいと思っていますが、残氷や部下のファデュイたちの服装をアニメーションするのが大変なので、今はまだアイディアの状態で終わっています。アシスタントに誰かを招いたり、雇ったりすることは考えましたか？例えばアニメーションや声優とかという質問ですが、考えませんでした。なぜなら己の限界に挑戦したかったからです。他のプラットフォームにもアカウントを持っていますかという質問ですが、YouTube と X しか持っていません。以上で Q&A 動画は終了です。ご視聴いただきありがとうございました。